今日もスクープが届いています。いらっしゃいませ。ようこそ芸能スクープ事務所へ。ミルです。霊夢です。マリサだぜ。よろしくお願いします。今日のスクープは共演 NG 噂の真相でございます。共演 NG ってこの人と同じ番組には出ませんっていう宣言みたいなものよね。そうだぜ。多くの場合は不仲だからってことになるのか。そういうケースもありますが、そうではないケースも意外とあるのです。では早速見ていきましょう。ゆっくりしていってね。最初に紹介するのが女優の石原さとみさんです。ホリプロ所属の女優さんで、特に男性人気の高いイメージがあるわ。2020年に結婚を発表した時は反響が大きかったよな。インターネット上ではさとみロスなんて言葉が出たくらいだぜ。引退こそしていないけど、2022年の頭には妊娠を発表したわね。それからは無期限休止中だわ。本人の体調や育児を優先するって話だったよな。待っているファンも多そうだ。そんな石原さんが誰と共演 NG なの？石原さんが共演 NG と言われているのが北川景子さんで、これは恋愛絡みのものでした。大物でもそんな理由で共演 NG になったりするんだな。この二人の恋愛の対象となっていたのはジャニーズの山下智久さんです。2009年には北川さんとの交際が報じられていた山下さんは、当時は結婚確実とまで言われていました。そういえば二人は出身大学が同じで、共通の知り合いも多くいたのよね。ところが二人は結婚することなく破局します。そんな山下さんの新しい恋人となったのが石原さんでした。2015年にドラマで共演したことがきっかけと言われています。それ自体はそんなに珍しいことじゃないと思うんだが、2016年に石原さんが主役を演じたドラマ高越ガールの前に、同じ枠で放映されていたドラマが北川さんが主演の家売る女でした。家売る女は最高視聴率 13% の人気ドラマです。ライバル意識でも芽生えたの？まさにその通りで、石原さんがスタッフの前で、北川さんのドラマには絶対に負けませんと宣言したとか。実際に高越ガールは視聴率が2桁を割ることなく、最高視聴率 13.2% を2度叩き出すなど、宣言通り言える女に勝利したと言ってもいいでしょう。もちろん対抗意識だけで視聴率を上げたわけじゃないだろうが、仕事の結果につなげたという評価にはなったんじゃないか。これによって石原さんの株が上昇したのは間違いありませんね。でも、今はどっちも山下さん以外の男性と結婚しているわ。恋愛ってどう転ぶかわからないものね。次に紹介するのは誰のガレ明美さんです。最近活躍目覚ましいファッションモデルさんだわ。YouTube アーとしても活動しているわね。誰のガレさんって、明るいキャラだしそれこそ共演 NG とか想像できないぜ。一体誰を拒否しているんだ？誰のガレさんが共演 NG を出しているのが、声優、ナレーターを、メインに活動している金田智子さんです。原因は金田さんの声とテンションでした。声優さんなんでしょ？声がダメなんてことあるのかしら？実は金田さんの地声は、かなりの高音なのです。どれくらいかというと、ヘリウムガスを吸っても変化が今一つわからない、というほどで、金田さん自身が自落するほどでした。声が高い女性なんて珍しくもないが、ヘリウムガスを吸っても変化がわからないのはすごいな。金田さんの声を分析したところ、音響研究所の専門家が、今までに見たこともない波形、と驚愕します。人間が聞き取りやすい音域とされている 1000Hz 以下の、音域がないばかりか、2万Hz を超えていました。これは超音波と同じ音域であり、異常なことだと評されます。聞き取りにくいなんてレベルじゃないのね。この高音域の声を聞き続けると、緊張状態が続き頭痛や吐き気の要因になる可能性もあるらしく、実際に誰のガレさんが金田さんに共演 NG を出した理由の一つに頭痛がありました。人の声を聞いて頭痛がするなんて、ちょっと想像が難しいぜ。また、金田さんは非常にテンションの高いキャラクターとしても有名で、休憩中も収録中と変わらないハイテンションの金田さんに、誰のガレさんの我慢も限界に達してしまいます。声なんて生まれ持ったものなのに、なんだか少し気の毒になってきたわ。その後誰のガレさんは、別番組で金田さんと不本意な再会を果たしました。しかし、あくまで彼女がしんどかったのは金田さんの声だけだったようです。人として嫌いとか、そういうわけではなかったということか。誰のガレさんは、共演はしたくないんですけど、お子さんが生まれて、私、子供がすごい好きなので、ブログとかはすごい見させていただいてます。と、2017年に母親になった金田さんを見守っていることを明かしました。声聞くのがしんどいから共演 NG か。そのパターンはちょっと想像してなかったわ。不仲以外のパターンだと、藤本美貴さんの共演 NG が挙げられます。
昔モーニング娘。のリーダーをやっていたよな。ミキティって愛称で親しまれているぜ。お笑い芸人の庄司智春さんと結婚したのが2009年のことで、今は3児の母なのよね。おしどり夫婦って言えばこの二人って答える人も多いかもね。で、藤本さんの共演 NG 相手は誰なんだ？庄司智春さんです。え？夫の庄司智春さんです。待って待って。すっごく仲いい夫婦として有名よね。そうですね。藤本さんと庄司さんは結婚してそろそろ13年経ちますが、ずっと仲のいい夫婦です。今でもたびたびデートに行ったり、誕生日プレゼントを贈り合ったりしているんだとか。実は夫婦仲が冷え切っていた、とかそういった話じゃないってことか。はい。二人は関係が良好なだけでなく、それを維持するための工夫なども行っており、お互いの気持ちを理解するために会話をする、キスやハグを日常的に行うなど、とてもいい関係を保っています。そんな仲良しの二人が共演 NG な理由がいまいちわからないわ。二人が夫婦であるにもかかわらず共演 NG となっているのは、藤本さん側の事務所の意向でした。事務所側が NG を出しているならしょうがないのかもしれないな。でも、一体なぜなんだ？実は正式な理由が公開されていません。芸能関係者によれば、庄司は肉体を晒してパフォーマンスを行う色物芸人だから、芸能界での藤本のタレント価値を下げないためにそういった処置を、取っている可能性がある。とのこと。しかし、同じ番組に出るのが NG というわけではないのです。同じ番組に出るのは OK って、それはもう共演 NG じゃないんじゃないの？同じ番組に出演しても、ツーショットにならなければそれは OK なんだとか。ですから庄司さんが映るときは藤本さんがはけ、藤本さんが映るときは庄司さんがはけるといった特殊な撮影をしているのです。そこまでする理由は何なんだろうな。夫婦のイメージつけたくないってことかしら？庄司さんは、藤本さんの愛称ミキティ、をシャウトする芸を10年以上やってるんだぜ。今さらどうしようもないと思うけどな。二人が同じ画面に映らないようにするための工夫は、共演者からすれば丸わかりらしく、すれ違いコントのようで見ていて面白いそうです。夫婦でもブランディングへの配慮とかあるのね。せっかく仲良し夫婦で知られているんだし、同じ番組に出ている姿が見たいけど、芸能界にはいろんな思惑があるってことを教えられるぜ。次に紹介するのは、ミスター・チルドレンです。ミスター・チルドレン、ミスチルといえば、1992年にメジャーデビューして間もなく人気を獲得して、今もずっと人気を維持しているグループだよな。日本優先大賞、レコード大賞、ゴールドディスク大賞ほか、受賞歴もすごいし、CD 売上ランキングでも上位常連どころか、首位常連と言ってもいいわよね。今でも幅広い世代に愛されているアーティストだぜ。名前の由来とかあるのかしら？チルドレンは当時彼らが好んでいたイギリスのバンドザ・ミッションのアルバムをはじめとした、彼らの音楽性に影響を与えた U2 のアルバムジャケットなどに由来しているようですね。でも、頭についてるチルドレンとミスターって意味としては真逆だよな。ボーカルである桜井和俊さんはそれについて、ミスターとチルドレンは正反対に思えるが、形にこだわらない、カテゴライズされないという意味で、自分たちの音楽が大人から子供まで幅広い人たちの心に残るものになってほしくて、この言葉を組み合わせた。と語っています。その願いは叶っているわよね。知らない人がいないと言ってもいいグループだもの。そんなミスチルにも共演 NG とかあるのね。一体誰なの？ミスチルの皆さんが共演 NG だと噂されているのが、アイドルグループの AKB48 です。これまたすごい名前が出てきたな。AKB48 といえば、2005年末から活動を開始している大型のアイドルグループよね。メンバーも多いけど、卒業したメンバーにも現役で活躍している人が多いわ。それまでのアイドルのテレビやコンサート会場でしか会うことができない、存在という固定観念を打ち消し、会いに行けるアイドル、というコンセプトで売り出した AKB48 は瞬く間に人気を獲得しました。握手会や写真撮影会、公演も高頻度と、その名に偽りのないグループよね。CD に握手券が付属していたりして、画期的な売り方をしていたのも印象的だぜ。同じタイトルの曲を一人で複数枚購入する人も続出したから、オリコンチャートでも順位はずっと上にいたよな。その CD 販売の拡張はビジネスモデルの開発として高い評価を受けている反面、音楽以外の要素でランキングや売り上げに影響を与えすぎると、広く親しまれる作品は生まれにくくなる弊害もあると指摘されていました。CD がおまけになっているという批判的な声は、確かにいろんなところで見かけたかも。純粋な実力の指標にならないという意見は、理屈がわからないでもないけど、
ミスターチルドレンが AKB48 と共演 NG なのは、この商法に原因があると言われています。CD オールアーティストという点では同じじゃないのか？桜井さんはテレビで共演するのがシンガーソングライターよりも、アイドルの方が多くなってきていた頃に、かつてブロマイドを売ってた職種の人たちが CD 売りましたっていう話だから、音楽界の話ではないんだろうなっていう、それははっきりと思っています。と話しており、音楽ファンの間では、桜井が AKB48 を敵視している。と邪推するきっかけとなりました。その後共演はないのか？長く共演がありませんでしたが、2022年5月に放送されたミュージックステーションで共演しています。共演 NG が取り消されたのか、たまたま機会に恵まれなかっただけなのか、真相はわからないってことなのね。本日最後の紹介となるのは、長渕剛さんです。熱狂的なファンが多い、特に男性からの支持を集めているアーティストだぜ。元プロ野球選手の清原和博さんの引退試合でトンボを披露したのは、野球ファンの間でも語り草だ。芸能界屈指の暴れん坊なんて異名もあるくらい荒っぽいところもある人だわ。そういうところも多くのファンを引きつける要因なのかもね。長渕さんは誰と共演 NG なんだ？長渕さんはあるアーティストとの間に深い溝がありました。それが、サザンオールスターズの桑田佳祐さんです。これはまた伝説的なバンドのボーカルさんね。二人の最初の出会いは飲み屋でのことだったのですが、ここで長渕さんは、桑田さんの音楽に対する姿勢に好感を持ち、桑田さんも長渕さんを気に入って意気投合します。男の意気投合って感じじゃない？それがどうして溝ができてしまったの？この飲み会の席で桑田さんは長渕さんに、サザンオールスターズのライブに出てほしいとオファーをしました。意気投合してライブに招待なんて、むしろこれからずっと続く交友の始まりを感じさせるけどな。長渕さんはこのオファーをサザンオールスターズと長渕剛で、ライブをしようという認識をしていたのです。桑田さんの要望と少し食い違っていたのね。あくまでサザンオールスターズのライブですので、メインの観客は彼らのファンでした。したがって、長渕さんが先に出場し、その後に桑田さんらが出るのは普通のことです。しかし、説明不足かあるいは勘違いから、俺がサザンの前座なんて聞いてない。と激怒してしまいました。きちんと説明し合えれば解けそうな誤解に思えるんだが、その後も確執は続き、1994年に桑田さんがソロで、リリースした全ての歌に後悔な、の歌詞が当時の長渕さんをからかうような内容であると物議を醸します。どういった内容だったの？大学出ていてもバカだとかドラマの主役には燃えているといったものです。この前の年、長渕さんはテレビドラマランで主演を務めており、後者はこれを指していると思われました。それから和解もなくそれっきりなのか？桑田さんが長渕さんのファンクラブに謝罪文を掲載したことで、表面上は和解という形になります。しかし、これは表面上だけのものに過ぎませんでした。今度会ったら殴るといった発言が目立っていたのです。なんだか大人げない気もするわ。彼らを応援する音楽ファンの中にも、そろそろ和解したら？どうでもいいから、暗い世の中を二人の歌で明るくしてくれ。という人も多くいます。確かに、喧嘩に労力を使うなら世の中を元気にしてほしいとも思うぜ。これで紹介は終了ですが、いかがでしたか？一口に共演 NG と言っても、いろいろあることがわかったわ。みんな仲良しってわけにはいかないのね。テレビを見ているだけではわからないことも多いな。ああ、芸能人も人間ですし、仲違いをはじめとした様々なすれ違いがあることがわかりましたね。芸能界は交友の幅も広くなりますから。そういったわだかまりもあるのは仕方ないかもしれません。それでは本日も閉店させていただきます。ミルでした。